私が考える脇目取りの限界値っていうのが小指までの長さですね。これまでが限界かなというふうに思っております。これ以上伸ばしてしまいますと、まあ、長くても人差し指かなと思うんですけども、これ以上長くしてしまいますと、どうも皆様こんにちは、岩本ファーム TV です。北海道北斗市よりお送りいたします。本日もどうぞよろしくお願いいたします。今日は5月の22日でございます。今日はですね、またこちらトマトの方にね来ましてね、今ね、あの黒いトレー見えますかね、あれにね成長が早いやつをですね、分けていきながら、分けてね、そしてまあ水与えながらやるんですけど、まあもうちょっと今5月の22なんで、もう間もなくね花がね咲いてくるような、そんな時期になってきました。またそんな時期になればねお見せしていきますけれども、背中たちね分けながらね今ね、やっている、そんな最中でございます。そして、今日の動画におきましてなんですけども、まあ脇目取りについてということでねお伝えしてい、きたいなと思います。まあ脇目取りもね非常にこういろんな動画があるので、まああのそんなにね難しいものではないんですけども、まあ考え方として、こういう時に、こういう風にやってた方が、まあトマトの生育としてはいいんじゃないのかなということをねお伝えしていきたいなと思います。まあ私の動画でね常々言ってはいるんですけれども、まああのいろんな方法があるんでね、まあ栽培自分がして最終的にたくさん取れて、あ、今年はたくさん取れて美味しかったね、良かったねっていう風にね、思えるそんな栽培、それがね一番いいんじゃないかなと思いますんで、まあどんな栽培でもねいいかと思いますけども、まあ例えば5本植えたとしたら、5本ともね違う、1本ずつね違う栽培方法でやってみるのもね面白いかなと思います。まあ私は基本的には1本仕立てですね、これはもう私種からね育ててやってますんで、1本仕立てで、こうヒュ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 ってね、そのままやっていく方法を取るんですけども、去年やったね。連続摘心栽培であったりだとか、まあ、日本仕立てっていうのもね、そういったこともね、やることもありますけれども、まあ、今日はオーソドックスにね、脇目取り、まあ、一本仕立てではどういうふうにやっていくのか、ということですね、お伝えしていこうかなと思います。それではね、本日もどうぞよろしくお願いいたします。やっていってみましょう。はい、それではね、早速、脇目取りについてね、お伝えしていこうかなと思います。脇目っていうのは何なんだいっていうことはね、もう皆様方ね、承知の事実かなと思います。ここにね、私の動画を見てる方で、全くの初心者っていう人はね、まあ、いないんじゃないかなと思いますけども、一応説明しておきますと、そうだな、分かりやすいので言えばこの辺り、まあ、全然脇芽とかまだないんですけれども、こういった形で、トマトの種子ありますね、真ん中1本立ってるのがこれが、種子ね、最初の木でございます。これに葉っぱがピヨピヨってこうついてくる形ですよね。全部の葉っぱがついてきます。今だと豆っぱがあって 1,2,3,4,5 とで6枚目が今ついてて、次7枚ですね、今来てるんですけども、まもなく花咲きますね、これね。そんな形でございまして、これの間ですね、種子と葉っぱの間、この間にね、芽が出てくるんですよね。脇芽と言います、これがね。はい。まあ、トマトというのはね、元来そういった生物でございますよね。まあ、次々とね、芽の方を増やしていって、木を伸ばして、で、そこに花を咲かせて、果実を作っていっぱい種を残していこうというね、そういった作物でございますけれども、まあ、私たちがね、トマト栽培をするんであれば、しっかりとした、果実を取る、そういったことになってきますので、まあ、基本的にはね、種子一本で、そこに出てくる脇芽ですね、これを取っていくというような栽培の管理に、なってくるわけでございます。で、結論から先に申しますと、脇芽を取るタイミングはいつ、どれくらいまでの大きさで取ればいいんでしょうかという話に関しまして、お伝えしておきますと、私が考える脇芽取りの限界値っていうのが、小指までの長さですね、これまでが限界かなというふうに思っております。これ以上伸ばしてしまいますと、まあ、長くても人差し指かなと思うんですけども、これ以上長くしてしまいますと、例えばですけども、花芽のすぐ下の葉っぱに出てくるね、この脇芽というのはすごくね、よく伸びてます。まあ、というのはなんでかと言いますと、花芽の方に行く栄養がこの脇芽の方にも行くので、一番強く出てくるのが花芽のすぐ下の脇芽なんですけれども、これに、栄養が取られてしまいますと、ね、花落ちの原因ですね、今せっかくついてきてる花が落ちてしまう原因になってきたりとかもしますし、
枝の方がね強くね出てきてしまうんですよね。どうしてもやっぱりね、あの脇芽というのは強いんで、で花芽のすぐ下のものになるんで栄養ぐんぐんと吸いますね、花芽に行くはずの栄養。なので本当にこうやってね、どっちがあの本質っていうかね種子か分かんなくなってくるくらいなってきますよね。そうしますとやっぱりねこういうような形で、種子がこう曲がってきたりとかします。そうしますとこれもねストレスの原因になって、鼻落ちがね、されてしまう原因になります。で脇芽の方に行こうとかね、そういった形でねトマトが判断しちゃうわけなんですよね。非常にこう鼻落ちの原因になって果実がつかなくなったりする、そういったことにもね、なってしまいますんで、まあそうなるとね本当に何やってるかね、あのトマト栽培してんのに木を育ててるような状態になってしまいますんで、もう何やってるか分かんないっていう風にね状態になってしまいますんで、そこは本当に気をつけなきゃいけない。でそれの限界値が小指までの長さですよというふうにね、私はねこれはあの、まあ、去年もお伝えしたかな、まあ、大体まあ10センチくらいの間かなというふうにね、まあ10センチもないかぐらいの大きさで、摘み取っていただくのがいいかなと思います。で、これはですね樹勢の強弱によって脇芽を残したりだとか、まあ、よくねあのいろんな方が言ってると思うんですけども、基本的にこれはしないようにします。樹勢の強弱で、脇芽を取ったり取らなかったり、というのはねしないようにします。というのはなんでかと言いますと、脇芽を伸ばすイコール栄養成長なんですよ。要は木を育てる成長になってくるんですけども、そうしますと木の栄養成長をということは葉っぱも育てますね。木も育って葉っぱも育って、ということになりますと、根っこですね、これが根っこの方が広がってしまいますよね。根っこができてきますんでね、しっかりとした根っこができてきて栄養成長のホルモンがねあのトマト自体が出てきますんで、栄養成長をしっかりとさせようというね、そういった機能になってくるということになりますと、脇芽を育てるイコール栄養成長になってしまって、余計に樹勢が強い場合ですと肥料を吸ってしまったりとか、そういったことの、ね、原因になりかねないという形になります。なので樹勢の強弱、まあ、樹勢が弱いときは、ね、もうさっさと摘み取らなきゃいけませんしけどね、樹勢の強弱というのは、まあ、特に樹勢が強いときであってもですね、脇芽というのはさっさと取ってしまった方がいいですよと、その限界値が小指ですよというような話です。まあ、樹勢の強弱はどうやってつけるのかという話はね前の動画でねお伝えしていると思いますね。そちら見ていただきたいと思います。葉っぱを吸いたりとかして、樹勢の方ですね強弱はつけていきます。まあでもね基本的に3段目までは樹勢が旺盛期でございます。どうしてもやっぱり木が強く出てきて、しまいますんで、そういった風にねまあどうしてもやっぱりね木が茂りがちになるんですよ。でもねあの4、5、6になるにつれて1段目、2段目、3段目とだんだんね果実が肥大してきて、樹勢の方もね安定してくるようにねなってきます。樹勢も頑張って、トマトのね肥大も頑張ってという風になってきますと落ち着いてきますんでね、そこまでね変な風にね栽培しなければ。でもやっぱりこれ露地に関しましてね厳しいんですけどね、露地はもう自分でコントロールできるんですが、まあお天道様次第ということになるんでちょっと厳しいかなとは思うんですけども、まあ基本的に変な風にね栽培さえしなければ、水をやりすぎてしまったりだとか、しなければね、植えてすぐで葉っぱを取ってしまったりとかしなければ、基本的にはね、どんな風に栽培してもトマトというのは基本的にはできてくるんじゃないかなというふうに私は思っております。まあ、木さえ茂らさなければ何とでもなるんですけども、その樹勢のね強い時というのは葉っぱでやって、脇芽ではやらないよというような形でございます。まあ、脇芽残すとやっぱりね本当にね花落ちの原因になるんですよ。脇芽に花が咲いている下の枝についてくるねこの脇芽というのは非常にこう栄養吸収が盛んでございまして、花芽の方にね行く栄養が枝の方にね脇芽の方に行ってしまいますと花落ちのね原因になりますので、そこはね本当にね気をつけなきゃいけない。なのでなるべく早く取ってくださいねというふうにね私は言うんですけども、まあ、最終的にねこれもやっぱり本当にねいろんな考え方があっていろんなやり方があるので、まあ、基本的に畑にね肥料を入れてで施肥していくわけじゃないですか。で栽培していくわけじゃないですか。その時に脇芽といいますか一本仕立ての生育の施肥なのか、それとも二本仕立て、ないし脇芽をこうやって、やりながら育てるための施肥なのかとかいうのでも変わってくるかと思いますけれども、基本的には難しいところではございますけどもね、私は一本仕立てで窒素量とかそういったものを計算してるんでね、脇芽というのはすぐ取るようにして果実の肥大と栄養成長のバランス、これをですね、まあ、やっぱり重視してるよというような形でございますね。そのためにもやっぱりね脇芽というのはすぐ取らなきゃいけないかなっていうふうにね思っております。まあ、どうしてもね作業の都合上私これだけあるんで1万本とかねやりますとどうしてもやっぱりね遅れてくるものもあるんですけども、
まあ、最終的にはねできてくる形ではありますけど、やっぱりねちょっと生育が遅いなって感じる時もありますし、あ大丈夫かなと思ったりとかするところもあるんですよね、やっぱりね。でなるべく皆様方家庭菜園でね例えばやられてるんであれば、本数が少ないんであればね本当にね管理はねしっかりと小指までの間でもやってもらった方がいいかなとは、思いますしね、私と一緒にねあの農家でねトマト作ってられる方であればね私の気持ちも分かってくれるかなと思うんですけども、まあ、たくさんあるとねなかなか全部がね1日で回りきれませんのでね、まああのな人海作戦っていうんですかね、あの一つ買ってやるしかないんですけどもね、なるべく早く取ってしまいたいっていうのがねあります。でまあその取りながらね、木の様子を見ながら、どういったあの今ステージでどういったさあの環境にトマトがあって、トマトの表情を見ながらね、あ、追肥の時期であったりとか、水の時期だなとか、そういったこともね、確認しながらやるわけです。まあ、あの、ある程度大きくなってきますと、もうある一定の間隔でね、水やりながら、追肥しながらというような形になってくるんですけども、しっかりとね、トマトの木の方を見ながらね、果実の方を見ながら、あ、尻腐れできてねえかなとか、葉先ができてないかなとかね、そういったことをね、見ながら、うん。あ、なんかちょっと成長点の方がしおれてるなとか、そういう方もね、見ながらね、やっぱりね、やっていかなきゃいけませんのでね。まあ、脇目取りとちょっと話関係ないんですけども、うん、花落ちしてしまって果実がつかなければ、まあ、トマト栽培してても木を育ててるわけじゃないですから、果実をしっかりと取って、ね、ね、トマトをね、できたトマトをね、美味しく食べるっていうのがね、あの、家庭菜園ないし、私たちのね、私たちはね、そのトマトを出荷してるわけですけども、トマトをしっかりと、果実を作っていくっていうのがね、このトマト栽培でございますんで、うん、脇芽を育てても、あんま意味ないですよというような形でございますから、はい、そんな形で一つね、覚えていただきたいなと思います。まあ、考え方によりましてはね、例えば私の友達で言いますと、まあ、旬農園さんというのがね、あの、埼玉県の方でね、あの、ミニトマトとかでね、やってね、ソバージュ栽培っていうのもねやってらっしゃる形でございますけども、あれに関しましてはね放任栽培ですね、ある一定の段から放任栽培して枝も伸ばしつつ、ね、脇芽を取らずにこうバーってねこうやって、でそこにできてくる実をね取ってくるという形でね、そうしますとあれはあれで本当にね、先ほども言いましたけども、葉っぱは増える、で根っこは増えるということでね、やっぱり露地でやるんであればミニトマトでありましたらがっちりとした根ができてがっちりとした木ができてくる、そうすることによってしっかりとね強い実ができてきますので、でまあ根っこがたくさん出てくるイコールやっぱりしっかりとねあの栄養吸収ができるんで、やっぱりトマトのね果実っていうか味の海苔もね良くなってくるんじゃないかなというふうに思います。私ねやったことないんでね一概にちょっとね、あそうだよっていうふうにね言えないんで、わかんない部分ではございますけども、なんとなくそういうふうにね想像することは可能でございますね。まあ私のやったねあの連続摘心栽培っていうのもそうなんですけども、種子更新栽培って言いまして、1段目できて2段目できて、で2段目の種子を止めます、で2段目の花のすぐ下ですね、これから枝を伸ばしていく、でまた2段と2段ね、あの1段2段と花がついてできたら2段目を止めて、その2段目についた脇芽を伸ばしていくと、そういった栽培でね私去年やったので、またこれ今年もねこれをお見せしますからね、ちょっとねあの一緒にやっていける方はねどうぞお試しいただきたいなと思いますんで、またこれはこれで、ね、動画撮っていこうかなと思っておりますんで、一つねご期待ください。非常にね葉っぱが多くなる形ではございますし、根っこがね多くなってくるというような形で良い栽培がねできるんじゃないかなというふうにね私は感じておりますんで、ご紹介したいなと思います。はい、ということで、ね、今回のまとめでございますが、脇芽取りのタイミングとしましては、まあ、1段目に関しましては15センチくらいまで伸ばしても構いません。これに関しましては、どういった形でトマトができていくのかしっかりと見極めなきゃいけませんので、なんかね、成長点がおかしいなといった場合は、もう成長点止めてしまってね、脇芽をね、育てていくとか、そういった形で対処していかなきゃならないので、1段目に関しましては15センチほどまで伸ばして様子を見ます。で、大丈夫だなと思ったら取るんですけども、大丈夫じゃなければ種子の方を止めて脇芽を伸ばしていく、でそれ以外ですね2段目以降とかそういう形になりましたら、なるべく早く小指ぐらいのまでの間で取っていきましょうねというのがね私なりの考えでございます。これがね脇芽取りのね、まあ、タイミングとしましては、まあ間違ったねタイミングではないんじゃないかなというふうに思います。あまりにも伸ばしすぎますと木を育てていることになりますので、そこはね気をつけていただきです。花落ちの原因になりますよということですね。まあ種子がこうなって
ってし斜めになりながら枝もこうやって伸びていく Y 字になってくるんです。そうしますと今ついてる種子の方の花芽とか本当にねストレスかかって花落ちの原因になるんで、これもね、うん、こういう風な形になっていくんですよね。分かれてね、まっすぐ伸びていかないと言ったらいいのかな、そんななりますんで枝にねすごく負担かかってきて、うん、花落ちの原因になりかねないので、そこもね気をつけていかなきゃいけないかなと思いますんで、タイミングとしましてはね小指ぐらいまでの間で、脇芽というのは全部取っていくというのがね一番いいかなと思います。それではね、今回の動画は以上です。いつも本当にご視聴ありがとうございます。それから、コメント、それからいいねですね、皆様方本当にいつも、お寄せいただきましてね本当にありがとうございます。励みになっております。それではまた次の動画でお会いしましょう。いつも本当にご視聴ありがとうございます。それではまた次の動画でバイバイ。またね、ご視聴ありがとうございました。